TVB 报道。好，日本首相安倍晋三现在为了经济哦，所以呢希望让核电厂再来恢复运转，不过这样的政策却引发了日本居民呢这个群起来反抗，昨天就有上万名的民众来上街游行，尤其现在日本专家也研究发现未来有可能会出现规模 8.4 的超级地震，这样一来情况不是更加危急吗？也让反核情绪也更加高涨。打鼓助阵，发自内心怒吼，上万名日本民众走上东京街头，发动大规模反核游行。子どもたちのためにやっぱり原発は日本にはいりません。日本311震灾届满两周年，100多个大大小小的反核示威在各地火爆上演。NHK 电视台更以大篇幅报道在台北举办的悼念活动，感谢台湾民众伸出援手。日本网友也自制影片 PO 上网表示谢意。その多くの国からいただいた支援の中で、最も多く義援金を寄せてくれたのはどこかご存知ですか？アメリカでしょうか？ロシアでしょうか？いいえ、台湾です。尽管外界不断提供援助，至今却无法平复灾区损失，义工和资金依然严重不足。灾民的生活困境还没解决，专家们又在南海海槽发现新的活断层，一旦发生地震，将很有可能是瑞士规模8以上的超级强震。残念ながら、その調査をするのがその間に合わなかった。似たようなその大きな地震津波がそのジェニス断層から発生する可能性があるので。专家警告，假使强震爆发，将会引发超大型海啸，不止东海地区遭殃，关东沿岸也难逃海啸魔掌。311核灾余波未平，如今日本民众走上街头，只希望未来不用再恐慌度日。三立新闻，苏宇慧报道。